日清両国は1885年に天津条約を結び、両国軍の撤兵、将来出兵する際の事前報告義務などを約束しましたが、1894年に甲午農民戦争が起こると、清はこの約束を反故にし、日本もこれを鎮圧するために朝鮮に出兵して日清戦争となりました。この戦争で日本が勝利し、翌年の下関条約で日本は清に朝鮮の独立を認めさせました。義和団事件後、日本とロシアは共に朝鮮半島をめぐって両国の対立が深まり、その結果1904年に日露戦争が始まりました。しかし日本は国力を消耗し、ロシアでも第一次革命が勃発して戦争の継続が困難になりました。そのためアメリカ大統領セオドア・ルーズベルトの斡旋により、1905年にポーツマスで講和条約が結ばれました。この条約は日本による朝鮮半島の支配をロシアが認める内容を含んでいました。その後、日本は朝鮮を保護国化した上で外交権を手に入れ、支配を強めます。これに対して朝鮮各地では日本の支配に抗議する様々な運動や活動が盛り上がりましたが、日本は列強の承認のもとこれらを抑えます。1910年に日本は韓国併合に関する条約を結んで併合を行い、朝鮮総督府を置いて統治を開始することとなりました。